取材相手の孫さんが来ています。歩くのではなく車椅子を踏みながらやってきます。我们是第一回参加进博会，因为考虑到国内现在老龄化逐渐比较严重，老年人呢越来越多。现在为了让老年人呢晚年生活会更好，我们开发了这个运动型的一个脚踏车，手脚并用，可以对老年人的这个认知症预防还有一些作用。保険設備の代理会社 SK エレクトロニクスは今年で輸入博に初出展。展示ブースはたった4平米。展示品は車椅子のように見えるスポーツ型自転車と腕を動かす電気刺激装置の2つだけ。ブースが小さくてもチャンスが大きいと強い意欲を示してくれました。通过这几天的那个参展呢，跟很多客户有很多交流，也从客户得到很多好的建议。我想这是对我们来说一个很大的一个成绩。巨大なビジネスチャンスを育む輸入博、零細企業にも大きな希望を与えています。